しゃ、レーザー。あれ、ちょっと待って、4ゴールできた。見てくださいね。だんだんみんな強いに来るかも。いや俺今日思ったのよ、山って聞いた時ダメだミスった下りやばい飛び込む最近あんま運動してないから溶けそうで怖い。まあ焦げたらなんだよ。まあ焦げたら焦げたら。じゃあまあ救急車。まあ救急車で入院すれば学校サボれるし。そんな大怪我するよ。自殺未遂お姉さんみたいな。1ヶ月。でも俺毎日あんな送られてくるんだもん。辛いよ。あれこれで作んないでください。違うやん。作んないでくれてんの？まあなんか取っといてみたいな。我慢してみたいな言われる。どういう？いやその本当は昨日の予定だったから、それで3日間ぐらいの予定だったの。我慢するのが。それが31まで伸びちゃったから。じゃあ31まであと4日？まだ24だから1週間ぐらい。あと1週間か。毎日。で昨日の間違えて。気分だけ分かるわ。出るわけだ。あんま気持ちよくない。
ちは。そうだ。そうで、仕事の中によって違うと思うよ。
もうすぐ見えますけどな。そうだ。これあの人ね、私たち。こんにちは。こんにちは。大丈夫、ゆうな、俺前に行かせて。もう慣れた。うん、もう慣れた。上がって早く。すごい、パパ。どこ行ったら来る？むしろこの吊り橋の正面から撮ったらそうだね。おいでよ。あとね、持ってくる。山。
あ、まだなんか持ってるなってポケットにあったから。こんにちは。
んにちは。
こんにちは。こんにちは。